気なめんな俺。世間は僕たちに何を求めているんだろう。はい、お食べでケツを腰越し、お食べでケツを腰越し。よいしょ。僕の可愛さがどれだけ人気が上がってるのか分かってない。突撃。おりゃー。いいの野放しにして息子の中から犯罪者が出て。ハッスルハッスル。